ヤホスクリスです。はい、今回はねこちらもう西アフのね動画なんですけど、今ここにいる子がね西アフリカトカゲモドキたちなんですけど、自分がね西アフ飼育し始めてもう3年そろそろ3年経ってね、もうそろそろで4年目突入ということでね、今回はねこの子たちのね我が家での西アフのね飼育の仕方、まあタイトルにもある通りね西アフ飼育マニュアルみたいな感じでね、我が家の基準をね話していこうと思います。やっぱりね数とかはね、数とか長いなんか時間飼ってる人はもっとねいっぱいいると思うんでね、まあ一つのね参考になればいいかなと思います。まあ、自分もねペットショップでね働いてて爬虫類担当でやってるんですけど、西アフをお迎えしたいっていうお客さん多かったりするんでね、ぜひねお迎え検討してる方だったりね、あとは他のね人の飼育の方法とかが気になる方のね参考になればいいんじゃないかなと思います。それじゃあね早速ね西アフの話をしていきましょう。はい、まずね西アフのね、基本情報みたいな感じのところからね話していくんですけどね、西アフがね野生で住んでるところは、まあ名前の通り西アフリカトカゲモドキなんでね、西アフリカにいるんですけど、ワイルドの子、野生の子で入ってくる子だとトーゴっていうところとか、あとはねガーナっていうところにいたりする子が入ってくることが多いですね。まあ基本ほぼトーゴかな。で全長がねだいたい20センチから28センチ、レオパよりはちょっとちっちゃいかなっていう感じのサイズ感ですね。でオスの方がね体調的には大きくなりやすいって感じですね。で生態はねもう夜行性、この子たちはねみんな夜に動く子たちなんでね、昼間は結構寝てることが多いかな。で地表性でね壁とかは登ったりしないヤモリですね。だいたいね岩の下とかに隠れたりする感じの生活をしてます。はい、ここからはね飼育環境を話していくんですけどね、この子たち、レオパと比べるとね温度は高めの子でね、まあ、ここが一番違うところかな。空間温度がだいたい28度から30度ぐらい、今ねここのちょっと上にね、温湿度計入ってるんですけど、はい、こんな感じ見えるかな。今ねだいたい30度ちょっとで湿度がね 65% ぐらいかな、これで見るとって感じでね、中のね温度がだいたいそんぐらいになるように、まあこれがちょっとね今ねラックの一番上に置いてあるんでね、温度はちょっと高くなってるんで、ここら辺の子たちは30度ぐらいになってるはずですねって感じでね、湿度はねまあちょっと高めって感じで、これはねまあウェットシェルターとかに水入れるのと、あと霧吹き1日1回するかしないかぐらいでね大丈夫だとは思います。そこまでねめちゃくちゃ高くしなきゃいけないって感じでもないですね。で温度自体はね、まあ、やっぱりレオパと同じように飼うとね結構体調崩しちゃう子がいるんでね、自分的には28度から32度ぐらいをキープしてあげる感じで、それプラスパネルヒーターって感じですね。25度より下回っちゃったりすると、まあ、パネルヒーターあってもねそんなに暖かくないところとめっちゃ寒いところみたいな感じになったり、35度以上になると逆にねもうちょっと涼しめなところが選べなくなっちゃったりするんで、28から32度ぐらいっていう基準にしてます。はい、ここからはね飼育用品、必要なね用品について話していこうと思います。もしお迎えするとしたら何が必要かって感じなんですけど、まず一つ目はねもうこれはね大前提、ケージですね。はい、まあ、おすすめのサイズがだいたいね、まあ、ほとんどのね市販のケージ一緒ぐらいなんですけど、この横幅が20センチぐらいで奥行き30センチぐらい、高さはね10センチぐらいあれば大丈夫なんで、10センチから15センチぐらいのものを使えば大丈夫ですね。で市販のものだとねレプタイルボックスとかがすごいね使いやすいかなと思います。レプタイルボックスはね上がね引き戸なんていうんだ、まあ、スライドできるやつになってるんでね、それをね取ってメンテナンスするっていう商品ですね。はい、でね2つ目自分的におすすめなのはレプティギア、今ね、ここにあるんですけど、まあ、手前がねなんかパカって開いてそこからねご飯とかあげやすいよっていう商品で、まあ普通にね上をねバカってあげてねメンテナンスするとかもできるし、結構ね使いやすいと思います。で我が家で使ってるこのねシューズケースは、
もうね、自作のケージなんですけど、ダイソーのね、シューズケース、150円で今、150円かな。前は100円で売ってたんですけど、今150円になってて、上だけね、ちょっとね、まあ自分は自作でね、鉢底ネットで、穴開けて鉢底ネットつけて、通気性良くしてるっていう感じですね。あとは、側面にね、穴もちょっと開けて、空気の穴って感じのを作ってます。まあこれはね、上がパカって開くっていう感じでね、まあ、どうやって開けるかをね、好みで選んでって感じで、自分はねスライドがそんな好きじゃないんでね、こういう上がパカって開くシューズケースにね全部変えました。はい、でね、一つ目がね、今ね必要なものがケージだったんですけど、二つ目はね、パネルヒーターですね。はい、まあこれはね、もう季節関係なくほぼ一年中使うものだと思っていただくって感じでね、パネルヒーターはケージの中を温めるっていう目的じゃなくて、お腹をね温める、下からお腹を温めるためなんで、一年中使うものって感じですね。まあ、結構ね、主要なものだとね、1匹とか2匹とか飼育するってなったらね、ジェックスさんから出てるレプタイルヒートってやつが結構温まりやすいかな。こういうシューズケースだとね、下がちょっとね、隙間ないから使いにくいかもしれないんですけど、まあさっき言ったね、レプタイルボックスとか、レプティギアにはね、全然使えるかな。レプティギアはちょっと間がないかな。まあちょっと段差ができちゃうんでね、レプタイルヒートは。まあそこだけちょっと注意が必要かな。でね、我が家で使ってるのはもう並べるとっていうね、ここの一列バーってね、伸びる。なんかね、帯みたいな感じのやつを使ってるんですけど、まあそれはね、ケージが多い人用、多い人向けって感じのヒーターですね。はい、続いて三つ目に必要なのがシェルターですね。シェルターはね、ウェットシェルターっていうのがね、一番ね、まあ無難かなって感じのやつで、 M サイズ買っとけばマジで間違いないですね。はい、でこれね、上にね水を入れられるようになってて、そこに水入れとけばね、このシェルターの中のね湿度が 80% とか 90% ぐらいになってくれるんでね、そこに水入れて切らさないようにしとけば、湿度はねそこまでまあ気にしなくても大丈夫ですね。脱皮前とかは霧吹きとかちゃんとしてあげるって感じで。はい、続いて4つ目がね、水入れはもうね、正直何でもいいですね。ちっちゃいお皿入れといてって感じで、飲めるやつ入れとくっていう感じです。これはもう自分は100均でほとんど買ってますね。で最後5つ目がね、床材はね、まあ自分的にはね、 30g まではキッチンペーパーで、 30g 以降はキッチンペーパーか、あのデザートソイルっていうソイルを使ってます。はい、まあ、デザートソイルはね、めちゃくちゃ今ほとんどの子に今使ってるこういう土の赤玉土なんですけど、まあ、これの方が湿度が保ちやすかったり、うんちした時にね、そこだけねすくって捨てるって感じで、半年から1年に1回全特化みたいな感じなんでね、メンテはしやすくなりますね。ただね、 30g 以下っていうのにしてる理由は、30g 以下の子がね、もしね、あのソイル食べちゃった時、誤飲しちゃった時がね、まあ一緒にうんちと出してくれるときにちょっとリスクが高かったりね、まあ腸もまだちっちゃいんでね、もしかしたら詰まっちゃう可能性がちょっと高いんでね、なんで自分は 30g ぐらいまではソイルじゃなくてね、キッチンペーパーとかペットシーツとかを使うことをおすすめします。はい、続いてね、餌の話ですね。まあ餌がね、結構一番ね大変な方かもしれないですけど、まあこの子たちにあげる餌はね、コオロギとかの池餌、まあ、よくね多分皆さんが、想像すると思うんですけど、それ以外だとね、冷凍餌、冷凍のコオロギとか、あと人工飼料って感じで、まあ、自分家ではもうね、冷凍餌と、2個目に言った冷凍餌と人工飼料しかあげてないですね。でこういうね、コオロギとか冷凍餌とかをあげるときは、カルシウム剤っていうのをね、後からカササってね、粉をねかけてあげるって感じで、それをね、3回中2回ね、カルシウム剤かけてあげるって感じですね。やっぱね、ちっちゃい頃はカルシウムね足りなくなっちゃうことがあるんで、虫だけだと。で人工飼料にはね、もうカルシウムがねちゃんと入ってるんで、そのままあげれるよっていう感じですね。人工飼料だと我が家はね、レオパドライをね一番使ってるんでね、これはめちゃくちゃ自分好きなおすすめのね人工飼料です。でね、カルシウムはね、大人になるにつれて自分的には減らしちゃっていいんじゃないかなって思いますね。なんかね、この子たちのね、後でもまた話すんですけどね、ワキプニっていうのができるんですけど、それがね、まあ、カルシウムの多すぎでね、
できちゃうって言われることが多くて、自分は結構それをね、それだと思ってるんで、カルシウムは大人になってきたら、もう、月に2回ぐらいしかかけなくていいんじゃないかなっていう感じですね。でね、この生き餌と冷凍餌と人工飼料っていうのがね、自分的には生き餌は9割の子食べてくれる。まあ、結構食いつきみんないいですね。で、次、冷凍餌がまあ8割、9割の子が食べてくれるって感じでね、まあ、ほとんどの子は食べてくれることが多いですね。で、人工飼料は、まあ、7割ぐらいの子が食べてくれるっていうイメージですかね。まあ、なんでね、お迎えするときはね、ぜひ、そのお店でね、人工飼料もし食べてる子かは気になるときは聞いてみてね、何あげてましたかっていうのを聞いてみて、それを参考にしてみるのもいいと思います。って感じなんですけど、人工飼料をね、食べる子も、もしかしたらね、途中で飽きる可能性があるんでね、なんでね、やっぱね、そういうときはもう冷凍餌か、生き餌か試すしかないんで、まあ、虫を扱う覚悟はね、必要かなという感じですね。でね、よくね、ミルワームとかをあげるとかもね、聞いたりするかもしれないんですけど、ミルワームは主食にはね、使えなくて、もう本当に月1回のおやつ程度みたいな感じなんですよね。なんで、ミルワームで最後までいっぱい飼育できるっていうかっていうと、それはちょっとやめた方がいいんじゃないかなって思いますね、自分的には。まあ、健康を維持するなら。いうのもね、ミルワームがね、大体ね、脂質がすごい高くて、まあ、太りやすくなっちゃうんで、コオロギの大体2倍ぐらい、もう脂質が高くて、ハニーワームっていうね、もうちょっとなんか、人間でいうステーキみたいなやつだと、コオロギの4倍ぐらい脂質が高くてね。あとはね、どっちもね、カルシウムもね、その虫の中に入ってるカルシウムも少なくて、コオロギのどっち、半分ぐらい。ミルワームとかハニーワームっていうやつだと、コオロギの半分ぐらいになっちゃうんでね、相当カルシウム不足にもなりやすくはなっちゃいますね。はい、続いてね、餌の頻度ですね。餌の頻度はね、まあ、なかなか難しいところがあるんですけど、我が家ではね、だいたい 30g になるぐらいまでは、1日1回か2日に1回ぐらいのね、頻度で今、ここの子たちはあげてますね。まあ、我が家では基本的に2日に1回かな。で、30g から 45g ぐらい、西アフだったら 45g ぐらいまではね、3日か4日に1回。って感じで、まあ、1週間に2回ぐらいあげるって感じのイメージですね。で、45g 以上は、まあ、自分的にはね、メスの子で 45g だったらもうね、メスの子だと 40g からかな。で、オスの子だったら 50g ぐらいからって感じで、平均して 45g ぐらいからは、1週間に1回のご飯にするって感じですね。はい。まあ、これはね、30g 以上のね、話はね、結構ね、まあ、わかりやすいと思うんですけど、ベビーの時は毎日ね、ご飯あげるってよく言われると思うんですけど、自分はね、最初はね、2日に1回にしてあげた方がいいんじゃないかなっていう感じですね。そっから徐々にね、30g までは1日に1回あげても大丈夫なんですけど、これの理由がね、まあ、やっぱ最初を迎えする時は、毎日あげるとね、あげすぎちゃうことが多くてね、その正常な糞を見る前にね、もうずっとドロドロの糞ばっか見ることになっちゃったり、することもあったりするんで、まずはね、2日に1回あげて、綺麗なうんちはこういうもんなんだなっていうのをね、ちゃんと理解してから、まあ、またね、毎日あげてって感じで、うんちがね、もしかしたらね、緩くなっちゃったり、食べ過ぎちゃうとね、うんちが下痢っぽくなっちゃうか、吐き戻しちゃうかっていうことが多いんでね、そこだけね、しっかりね、なんかちゃんとした糞を見てからそれを判断するって感じの方がいいと思うんで、自分はなんでね、2日に1回からのご飯の方がちょっといいんじゃないかなっていうのでおすすめしてますね。やっぱ爬虫類飼育はね、慣れがね、結構重要なんでね、こっち側がね、どういう感じでね、飼うものなのかっていうのを慣れていくのがね、爬虫類やっぱね、人間と違ってね、ご飯毎日食べるものじゃないんで、大人になると。そういうところもね、まあキャパをね、胃のキャパをね、しっかり知っていくことが大事なんで、まあお迎えしてすぐはね、2日に1回ぐらいのご飯がいいんじゃないかなっていう感じですね。慣れてきてね、2週間ぐらいしたら1日1回あげてね、まあ 30g ぐらいまでしっかり太らせる、まあ成長させるっていうのもいいと思いますね。で、1回の給餌量っていうのがだいたいね、基本的にはまあその西アフの頭の大きさかける3倍ぐらいの量って感じであげるのがいいんじゃないかなって思いますね。まあこれは結構難しいかもしれないけど、まあ頭の中に入る大きさの3倍。だから大体だとね、
虫とかあげる場合だったらもうほとんどがね、4、5匹ぐらいになると思いますね。めちゃくちゃ大きいのあげすぎなければ。まあなんで、まあ目安としては自分的には頭の大きさかける3倍くらいの量をね、ご飯としてあげるって感じです、1回で。爬虫類はね、マジで食べるだけあげてるとね、すぐ太るんでね、こっちでね、調整してあげるって感じで、肥満になっちゃうとね、臓器不全とかでね、突然死しちゃうこともあったりするんで、可愛いからといってね、ご飯あげすぎちゃダメなんでね、この子たちは。まあなんでね、特にね、ヤング以上の子とかはね、ご飯あげすぎるとね、もうすぐ肥満になっていくんでね、そこはね、注意してあげるって感じで、体調管理もね、まあ餌をあげるね、飼い主の責任なんで、この子たちが食べるからといっていっぱいあげちゃダメだよっていう話ですね。で、肥満の見分け方についてはね、まあまずはね、尻尾かな。特にメスの子。メスの子は尻尾を見るとわかりやすい。もうね、大体ね、成長するのが、成長期っていうのがね、オスだと1年。まあ早いとオスの子だと1年ぐらいから1年半ぐらい。で、メスの子だとね、1年半から2年ぐらいかけてね、大人のサイズになるんですけど、全長のね、その、成長が、ほぼほぼなくなるとね、尻尾にね、栄養が行くんで、まあ、尻尾がね、余分な栄養を蓄えてる場所なんでね、尻尾に栄養が蓄わり始めて、ふっくらしてくるって感じなんですけど、尻尾が太くなり始めたら、もうほとんど体長とか全長はね、変わらなくなってくると思うんで、そしたらもうね、それをキープするような餌のあげ方をするって感じでね、まあ、やっぱ尻尾がね、太いのがこの子たち、可愛い子たちで、尻尾をめちゃブリブリにしたいって思うんですけど、それはもうただただね、余分な栄養が蓄わってるだけなんでね、太らせてるのとちょっと一緒になっちゃうんでね、まあそんなにね、太らせなくても自分はいいかなっていう考えなんで、まあ健康を維持するっていう意味でね、尻尾が太くなってきたなと思ったら、ちょっとずつね、ご飯セーブしてあげるっていうイメージです。はい、次に肥満の見分け方としては、まあ上から見た時の胴体かな。まあ尻尾はね、結構この子たちもともと太くなる種類なんで、そこまでね、まあ見分けつきにくいことがね、多いんですけど、上から見た時にこの胴体ら辺がね、大の字っていうのかな、上が細くなって太くなって下ら辺に来るとまた細くなってるみたいな感じでね、結構立派な大の字になってるとちょっと肥満に近いんじゃないかな、太いんじゃないかなって感じの考えですね。下の方、このね、三角型になってたらね、まあ下の方に溜まるのはね、うんちする前とかはね、よくね、お腹がふっくらするんでね、まあそこは気にしなくても大丈夫じゃない、大丈夫かなと思います。はい、あとはね、まあ肥満とはまた別だと思うんですけど、脇プニですね。脇プニはね、まあ自分的には厳密にはね、カルシウムサック、さっき言った通りカルシウム上げすぎて、なんか脇にね、丸いプニっていうのができるのがあるんですけど、アダルトのね、子たちはね、脇プニがやっぱすぐできやすいですね。で、このね、カルシウムサック、脇プニっていうのが、直接ね、肥満じゃなくてもね、今、肥満とね、セットでなることが多い、症状だと思います。っていうのもね、まあ、ご飯あげればあげるほど、この子たちもカルシウムその分ね、体に吸収されてくんで、ご飯あげて、カルシウムもいっぱい取ってっていうので、カルシウムが多すぎちゃうっていうことがほとんどだと思います、正直。まあ、なんで、脇プニは、肥満とね、ほぼほぼセットって考えてもらって大丈夫ですね。まあだからね、脇プニできた時とか、ちょっとね、肥満になってきたなっていう、ちょっとでかくなってきたなっていう子がいたら、はい、まあカルシウムをね、抜いてご飯をあげるっていうことだったり、って感じで、個体差でね、ヤングからヤングアダルトぐらいの成長期とかにもね、脇プニできる子たまにね、本当にたまにだけどいるんですね。まあ。まあこの場合はね、カルシウム抜きにして、その頻度はそのままご飯をあげるって感じで、逆にね、アダルトで脇プニができた子とかは、まあ、ご飯の頻度減らしてカルシウムも抜くって感じでね、ちょっとダイエットさせるって感じですね。この子たちはほとんどね、運動しない。運動したとしてもね、まあ、そんなね、人間みたいにめちゃくちゃ痩せるってわけことはなかなかないんでね、ご飯でどちらかというと調整してあげるっていう感じの子たちです。はい。まあ、こんな感じでね、我が家のね、西アフの飼育方法についてね、話してみました。まあ、飼育はね、この子たちによってね、正解が変わってくるんでね。まあ、例えば、餌はこれが好きとか、人工飼料好き、冷凍餌が好きとかね、あったりするんですけど、まあ、それによってね、正解も変わってくるんでね、
みんながみんなね、今もここにいる子たちも、みんなね、同じご飯あげてもね、食べる量も違ったり、成長のスピードも違うって感じで、一匹一匹ね、個体差とか、個性がね、出てきます。まあ、それをね、理解してあげてね、その子に合った飼育をね、心がけてあげましょう。まあ、今回あげた飼育環境とかもね、飼育する部屋、今自分の部屋とかは結構ね、もともと湿度もね、50% もう切らないとかだったりするんでね、まあ、そういうところからね、また変わってきたりはするんですけど、まあできればね、参考にして試行錯誤ね、してみてください。ここ数年は本当に西アフね、モルフ、カラーとかもね、増えてきたり、あと入荷もね、すごい増えてるんで、お値段的にもね、前と比べるとお安くなってたりするんでね、いや、ぜひね、お迎え検討してる方とかはね、もう、ぜひこの動画を見てね、こういう飼育環境とか、こういう餌の頻度であげればいいんだっていうのをね、理解していただければいいかなと思います。はい、じゃあ今回はね、こんな感じで動画を終わろうと思います。もしね、この子たちもっとね、見てみたいなとか思ったら、チャンネル登録高評価して他の動画もね、見てみてください。はい、てなわけでね、今回は我が家の西アフの飼育マニュアルでした。バイバーイ。